机取っちゃったから向こうにもあるの机。さあ最悪濡れたし。あと塩コショウもついてる。塩コショウこんなかですか？上段についてる。腹減った。
こっちでもじゃあ一回音楽。刃物誰かからフォロー来た。ねうるさい。そんなうるさい？立ってるよ今。いやだって音軽いよね。